はい、どうも、かどやんでございます。今回もね、まあ、月曜日ってことで、こちらのね、ジャンプの29号の、まあ、感想を言いたいと思います。まあ、今週号で言うと、そうやな、まあ、一番ね、印象に残ったのはね、まあ、また銀魂の、キャラクター人気投票がね、また開催されるってことでね、うん、僕もね、一回だけやったことあるんですけどね、うん、まあ、でもね、これも、なんかね、抽選で100名に、1位から3位のキャラクターを描いた複製色紙に、それぞれ、ソラス先生の直筆サインもプレゼントされるそうですね。おー、なるほどね。複製色紙は、まあまあね、なんとなく、まあ想像つくけど、直筆サインはもうね、すごいレアもんですよね、これは。これはやっとくべきかな。そうやな。まあ、あとは後ろの方にね、こういう風にね、前回までのね、人気投票の結果とかもね、いろいろ書いてあって、まあ、おそらくね、これが最後のキャラクター人気投票になるとは思うんですけどもね、まあ、最後ってことでね、僕もね、人気投票やってみようかなと思います。で、まあ、内容的に言ったら、目的に印象に残ったのはな、まあまずはね、約束のネバーランドかな。これもね、まあ新章入ってからもね、まあそんなにね、気になってなかったっていうか、まあ正直なところで言うと、まあまだこんなもんかなぐらいに思ってたんですけど、まあ今週号くらいからね、またまためちゃくちゃ動いてきたって感じですね。やっぱりね、面白い基準そこだと思うんでね、いよいよ話が、停滞してると、やっぱりちょっとね、まあ、まだそんなにね、面白いと思わない時もあるし、でもまあ、こういう風にね、話が動き始めると、お、次どうなるんやってね、ちょっと興味を、興味を持たれるってところがね、やっぱりね、すごいところやと思いますよね。今週号はね、やっぱ面白かったな、この終わり方はね。どうなんかな、でも。本当に新章入ってからどうなんすかね、他の人からしたら。評価そんなにな、なんかね、高いって風にはなんか見えないんですよね。まあでもおそらく逃げるところは、まあ大体想像できたから、その後に、まあ、たどり着くところですよね。逃げて。どこにたどり着くか。まあそこが、まあ一番面白いところだと思うんでね。そこまでの過程がどうやっていくんかっていうのが一番見せたいところだと思うんでね。作者の方も。やっぱりまあ今回から動いてきたってことでね。まあもう本当にね、今週号がまあね、面白かったんじゃないかとは僕的には思いますね。次で言うたらね、やっぱりね、今週号はね、もう鬼滅の刃やね。もうね、まあ、センターカラーになってるけど、これね、煉獄さんね。もうね、めちゃくちゃかっこよかったけどな。もうな、題名にも書いてられるけど、黎明に散るってね、もうこの題名見ただけでもう、もうあかんかったんかって思っちゃうよね。もうね、ほぼネタバレした感じあったけどね、題名だけで。本当にね、今週もめちゃくちゃ良かったと思いますね。残念な結果っていうかね、そういう結末かってのもあったけど、まあそこを、一番大事なとこって、そこをないがしろにして、するのも、ちょっと寒いと思われますしね。まあ、その、20代とか30代からしたら特にね。まあ、そこをきっちりやりつつ、まあ、手法的に言えば、目的には、めちゃくちゃいいやり方やったと思いますね。まあ、終わり方も終わり方でね、結構、ああ、やっぱりね、いろんな人がどう思ってるんかっていう心境を見せつつね、まあ、次から新章入っていくっていうパターンになってたんですけども、まあ、このシリーズだけで言ったら、基本、泣きのシーンが、やっぱりすごく多かったと思うんですよね。今まではちょっとね、恐怖のシーンが僕的にはね、なんか印象強かったんですけど、本当にこのシリーズだけで言ったら、なんかもう泣かされるとこばっかりやったと思いますよね。今回だけじゃなくても、前の方だけでもね。まあ、そのやり方もあるんか、こういう見方もあるんかっていうのがね、やっぱいろいろ、めちゃくちゃ幅が広がってきてね、すごくね、鬼滅の刃もなんかね、どんどん進化していくんちゃうんかなって、もう今回はね、思いましたね。今ちょっとね、惜しいキャラやったと思うんですけどね、もうちょっと出てくるかなと思ったんやけど、まあ本当に今回丸々その話だったから、なんかもう終わり方も終わり方ですごくいい収め方やったと思いますしね、
これはね、もう、気になるな、毎回毎回やけどね。いや、やっぱりね、一番面白いと思うだけあって、本当にね、ずっと僕も言ってるんですけどね、こう、右肩上がりっていうか、そういう風になってて、今回のシリーズも、全然トーンダウンしてなかったと思うんですよね。この、鬼滅の刃の場合はね。さっきも言ったちょっと思考が違う形で戦い、まあ、バトルはそうでもなかったけど、それまでのシリーズ的に言ったらね、そうでもなかった割にはね、やっぱりね、もう、新しくね、見せられた部分もあって、まあもう、そういう目線でも見れるんかっていうのも理解できたからね。もう一層ね、好きになったよね。鬼滅の刃はね。まあ、総括して言うと、まあ、なんで死んじゃったんやって、まあ、純粋に思うところもあるけど、もうこのやり方はうまいというか、まあ、定番だけど、よくできた話だった。だって思いますね。まあ、今回だけじゃなくてシリーズ通してね。今回のシリーズだ。もう、ここはもうベタ褒めしたいね。これはね。もう本当にね、次からもやっぱりね、一番期待したいと思いますね。で、最後的に言ったら、どうかな。今週号だけ言ったらね、もう、シンプルに、磯部面白かったと思いますよね。まあ、別に僕もね、めったにそんなにね、もう正直に言うと、そんなに、まあなんか食いついて読んだりってわけではなかったんですけど、まあ今回ね、めちゃくちゃシンプルに笑い伝えてるなとは思ったんですね。これの、磯部のキャラがすごく立ってるなと思ってね、今回のこの話はね。だから いや、でもすごく良かったと思いますね、今週号はね。まあなんか、やっぱりギャグ漫画でも、理解できないと笑いにつながらないからちょっと難しいって部分もあったけど、やっぱり今回みたいにシンプルに、こういうその定番のキャラの定番の性格を生かしてこういう笑いにつなげるっていうやり方がもうすごく生きるなとは思いましたね、今回今週号はね。あ、でも まあキャラクターによって確かにね、笑いを考えるのって本当にすごい難しいとはね、今週号も感じましたね。まあ磯部読んでるだけではあるんですけど。まあ、他も、佐伯とかもありますけど。まあでも本当に今週号はね、やっぱり磯部のキャラがすごく活かされていた笑いに繋がってたんじゃないかなって思いますね。ちょっと面白かったですね、今週号はね。まあ、ペリー以来かな、僕的には。ペリーも面白かったけど。まあ、そんぐらいですかね、3作品って言ったら。まあ、ちょっとまとめて言うとね、約束のネバーランドは、まあ、いよいよ新章入ってから正直ね、一番面白かったかなと思いますね、今回がね。で、まあ、磯部は磯部で、まあ、シンプルな笑いを提供したなって感じはありますね、今回はね。もう、まあ、ある意味僕はそこをすごく昇華したいと思うんですけどね。で、まあ、最後ね、鬼滅の刃ね、ここはもうね、自分がめちゃくちゃ好きっていうのもあるけど、まあ、ベタ褒めだったけどね、本当に今週号良かったなと思いますね。まあ、シリーズ通してですけど、このシリーズがすごく良かったと思います。はい。まあ一応今回のジャンプの29号についてね、一応話させていただきました。まあ、さっき、鬼滅の刃で言ったね、近隣のシリーズ的な話もね、まあ今回ちょっとね、たまたま約束のネバーランドとちょっとシリーズ的な話になったんですけど、それもまあ含めてね、まあ今週号とこれまでのシリーズ、最近のシリーズも含めて、まあ話そうとも一応考えてますから、まあ今週号面白かったのを上げていくっていうのは当たり前ですし、まあね 前のと比べてどうなったんやっていうのもね、まあ一応そこも含めて今後も話していこうと思いますんで、どうぞよろしくお願いいたします。今週号かね。まあ今週号もどうぞありが、よろしく、うわもう何言ってんだ。本日もご視聴の方誠にありがとうございました。チャンネル登録と Twitter のフォローもどうぞよろしくお願いいたします。それでは、バーイ。